こんにちは、トバログです。いや、そろそろ年末というところで本当に久しぶりなんですけども MacBook のおすすめアクセサリーを撮っていきたいと思います。今回の動画はカシャンとこんな風にちょっとまとめ的な動画なので分かりやすくマップみたいなのを作っています。この中で、結構本当にトバログがよく使っているものだったり、購入したけど、これ結構使ってんだけど人を選ぶかなみたいなそういうものもあったりするので、基本的にこっち側の結構ね人気のあるというか、よく使われるものを中心に紹介していこうかなっていう感じですかね。細かいところもAmazon のリンクとかストアフロントみたいなのにもまとめておこうかなと思うので、そちらもぜひチェックしながら見ていってください。それでは早速いってみましょう。はい、メインで使っているのがこちらですね。M4Max の MacBook Pro。前にもこんな感じで動画は紹介しているんですけども、基本的に仕事もそうだし、動画編集もそうだし、本を作ったりとか、大体はメインはほぼこの MacBook Pro で行っているという形です。他に自作 PC とか Windows のね Surface とか持ち歩き用のやつがあったりするんですが、大抵仕事そしていろいろなことをやるならこれって感じですかね。その中でよく使っているもの、そしてこれは必須だよみたいなものを紹介していきます。この辺かな。必需品じゃんじゃんと。まずは AC 充電器、またかよって感じだと思うんですけど、これはね必須というところでこういう動画では外せないから紹介させてください。僕が今現在使っているのが、まだ3週間ぐらいなんですけど、ベルキンのこの 100W 給電ができる窒化ガリウムのコンパクトな充電器と、あとは CIO のマグネットでピタッとねくっつくタイプのこういうケーブルを今は使っています。MacBook にね付属している充電器って、窒化ガリウムとかではないのでかなり大きくて重たいんですよね。これ今 96W 給電ができるものなんですけど、これ1ポートしかないんですが、こちらのベルキンのやつだと、本当に半分ぐらいのサイズながら、こうやって見るとなんと3ポート備わっています。MacBook を充電しつつ iPhone とか、充電したり、そういうのがねこれ1台でできるので、旅行の時とかは結構重宝するかなっていう、そういうところから見た目もいいしこれを選んでいます。幅はちょっとあるのかな。ガジェットポーチへの収まりはかなり良くて、でしばらくね今2、3週間ぐらい使ってるんですけど、かなり安定して使えているので結構満足度高いかなと。ちなみに僕は MacBook Pro の最上位モデルなので 100W 級のものが欲しいなっていうところなんですが、それぞれねこんな感じでパワーが分かれていて、一番軽い MacBook Air とかだと本当にこのタイプのこんなちっちゃいね30W 給電ができる充電器で充電できたり、あとポーチに収まりのいい、これ結構昔のやつなんですが、アンカーのこちらも 30W 給電ができるコンパクトなこういうタイプのね AC アダプターも売っていたりするので、自分の PC に合わせていい感じのやつを買うのがベストかなと思います。あとケーブルが煩雑で嫌だなっていう人はこういうねトーラスとかの巻き取り式のこういうタイプの AC 充電器もあって、これはこれでねバッグへの収まりもかなり良いので、最上位の MacBook 以外なら、こういうのでね充電して持ち歩くっていうのもありかと思います。必需品系はこういうねガジェットポーチに入れて持ち歩くことが多いです。これは実はねハーフデイポーチっていうやつで、本来黒しかなくて、この間のねこういう動画でも黒を紹介していたんですけど、白を作りたいっていうところで今サンプルを作っていたので、プロトタイプなんですけど今はこちら使ってます。めちゃくちゃいい色で、ケーブルについても話しておくと、これもねこの間のタイミングで買い替えたアイテムなんですけど、これいいのがこれナイロンっぽい感じなんですよね。 MacBook とか iPhone とか最初から付属してるナイロンでね布地っぽいコーティングがされてるやつとトーンが似ていて、結構シリコンのやつよりホコリがつきにくい印象があったり、ガジェットポーチの中でねまとめておくっていうところでもすごく気持ちよくねマグネットで
まとめられるので、こういうね後ろポケットとかにこうすぐにしまい込んで使えるっていうところから、ケーブルはねこれを選んでみて結構正解でしたね。基本的にはね充電専用っていう形で最大 240W までの給電に対応はするんですが、どのぐらいのパワーで充電するかっていうのはこっちでね、判断しているところなので、最大の MacBook でも問題ないかなってところですかね。往年のガジェット好きからすると磁石内蔵って結構危ないんじゃないの、ハードディスクいっちゃうんじゃないのっていうところなんですが、ハードディスクは確かに危ないんですけど、最近のノート PC とかは基本的にフラッシュメモリーというか SSD なので、全然その辺は機械的には問題ないみたいです。中でもケーブルは結構ね CIO のものが好きで、見た目もいいし可愛い感じなので結構愛用してますね。 AC 充電器とかに関しては割と僕の場合はね結構不具合を引くことが多くて、4つぐらい買ったんですけど多分3つぐらいね使えなかったりとかするので、基本的に AC は別のアイテムっていう形です。ケーブルは結構 CIO 好きです。はい、続いてはこちらですかね。こちらの USB-C のハブはまだ結構活躍の頻度が多いし、1台あると何かと便利なので、これもね MacBook と合わせて使うことが多いです。こういうのっていろいろあるんですが、割となんか数年前ぐらいからそこまでスペック的に進化しているわけではない気がしていて、これね結構4年前ぐらいに買ったアンカーのものなんですけど、まだまだ現役で使えるスペック、そして必要十分だし、なんか昔のやつだから価格がとんでもなく安くなってるっていうところで、個人的にはこれ結構おすすめしているアイテムですね。一番使うのがここかな。 USB Type-A、 ちょっと前の PC のアクセサリーとかで使われてたやつなんですけども、これ DVD を読み取るためのドライブだったり、あとはIC カードとかね、Suica の履歴をこう確定申告の時に使ったり、そういうデバイスを接続する時には結構このねハブは必須になっていく感じです。これの小気味いいところはやっぱこの USB-C のポートも2つあって、1つが充電専用みたいな感じで、1つが10ギガ bps で転送できるので、結構な速度でねデータ転送も行えるっていうのが嬉しいですね。こちら両方とも 10GBps で、あとは MacBook シリーズはマイクロ SD リーダーを搭載しているモデルが、シリーズに存在しないので、マイクロ SD を読み込みたいという時も使うし、あと地味にこれ意外と最近使うんじゃないかなと思うのがイーサネットポートって言って、光のケーブルあるじゃないですか。普通みんなだいたい最近はもう無線 LAN のルーターに差し込むと思うんですけど、例えば結構住宅が密集しているところ、マンションとか集合住宅とか、無線 LAN の電波が割とこう混線して、なんか時間帯によってはすごくつなぎづらい、そして Wi-Fi ルーターを一回再起動させるとか、そういうことがね発生することもあるんですね。普段だったらそんな問題ないんですけど、例えば PC ゲームやってる時とか、なんかオンライン会議する時とかにより安定したデータ転送が行いたいっていう時には結構ね有線で接続するっていうのも一つ手かなと思っていて、ケーブルがねこう生えて邪魔なんですけど、使いたい時だけに使えるっていうのがハブのいいところだと思うので、そういう意味では結構使うかなと思います。あとは HDMI、 これ MacBook Air とかだとついていないので、使う頻度あるかなと思うんですが、例えば会社とかでプレゼン資料つないだり、客先のねHDMI にこうパソコンつないだりとか、意外と使う機会多いかなと思います。あとそこまで最近はないんですけど、テレビにね直接この HDMI を差し込んで、テレビに MacBook の画面をミラーリングさせて、なんかね Netflix 見るとか音楽聴くとかブラウジングするとか、意外とそういう使い方も結構ねできるところではあるので、旅先でも自宅でもそういう使い方は1個できるよっていうのが結構必需品ポイントが高い要因の一つですかね。結構スペック的にはねすごくいいのに、価格帯が割と落ち着いているので、これは結構おすすめしたいです。はい、続いては本体を保護するためのアイテムというわけで、MacBook 持ち歩くためにみんなケースとかカバーとかどういう風にしようっていうの悩みどころだと思うんですけど、僕はここ数年はこのシェルケースっていうのを使っていますね。これは何かっていうと、よいしょ、こんな感じのものなんですけど、これでね MacBook 全体をちょっとした傷とか圧とかから守ってくれるよっていうプラスチックの板です。
この MacBook 本体って結構高いじゃないですか。僕が使ってるこの M4Max のやつは100万円ぐらい確かしたんですけど、毎日100万円ぐらいするようなものをカバンに放り込んで、それで何回も出し入れして使うって結構ね、ちょっと怖いなっていうところがあって、これの前に使ってたやつは普通に何もつけずにねこのままやってたんですが、購入して3日目ぐらいの時に不意に変なところにぶつけて、この辺めっちゃ傷がついちゃっていたりとか、あといつの間にかこの砂とかね砂利みたいなのがカバンの中に入って表面結構傷になってるなみたいなことがあって、それちょっと数十万円するものだし、なんなら手放して次のモデルを買う時に売却するって考えると、やっぱできるだけ傷はつけたくないなっていうのが結構ありまして、そういうところからこの保護系のアイテムは使っています。こういう本体を保護するソリューションって結構いろいろあるんですけど、これの他に PC スリーブを使うとか、あとこのねカバンの中のこういうクッション材が結構強いものが入ってるカバンを選ぶとか、いくつか保護する方法はあるんですけど、僕がシェルケースを使う理由としては結構海外に出張に行くことも結構あるからみたいなところですかね。割と海外とかに行くと荷物パンパンにバックパックに詰めるんですが、その時に荷物検査とかで出し入れしたりとか、あと荷物大量に詰めるんで表面からの圧が割とかかったりして、それでこの画面のここにキーボードのこの縁のね跡がもうついちゃって取れないみたいなね悩みが昔あったりしたので、できるだけそういうところを分散させたいみたいな、その意味はあるか分かんないんですけど、そういうね保護的な観点から割とスリーブ使ってます。もう一つメリットとしては、何も考えずに放り込んで、そして使う時も何も考えずに使えるみたいな一体型だから、あんまり邪魔にならないみたいなところが気に入ってますね。スリーブを使ってバックパックに入れると二重になってる感じがして、結構ねちょっと邪魔だなって思うこともあるんですけど、割とこれだったら本当にもうそのまま雑に持ち歩いて使えるっていうところが結構いいかなと思います。昔は結構ね見た目がちょっとダサくなりがちなものが多かったんですけど、今回のインケースのこれとかは結構このポツポツってなってて光沢感もないマットな雰囲気なので、結構最近の MacBook シリーズにつけてもあんまり変にならないかなっていうところが嬉しいです。デメリットとしては本体が結構重くなる、そして分厚くなるっていうことかな。一応余談を挟むと、このステッカーはハイロックさんっていう人が作っている収納ストレージ用のラベルのやつで可愛い色をしているので、ここに貼っています。でこちらは台湾のイラストレーターのジョンピさんという人とコラボレーションをして、トボログのね YouTube の一角を切り取ってこれステッカーにしてくれているので、これもねちょっと挟んでいるって感じですね。ケースだとステッカー貼るのちょっとやだなみたいな時もこんな感じで挟むだけでねそれなりに貼ってる感が出るので、そういう意味でもちょっとおすすめしたいところかなと思います。あと個人的に結構今まで長年使ってきてよかったなっていうのだと、画面保護フィルムですかね。画面保護フィルムは結構あった方がいいかなと思ってて、割とこの MacBook の画面って傷がすごいつきやすいので、結構ねこのキーボードの部分がさっき言ったみたいにこのバックパックの圧とかですごい跡ついちゃうんですよね。割とサーみたいな跡がついたりするから、それを防ぐためにもちょっと液晶保護フィルムは個人的にはねあった方がいいんじゃないかなと思います。人によっては剥がす時に跡になっちゃうから、それはリスクだよっていう人もいると思うんですが、割とね持ち歩く時にすごいどっちにしろ傷がついちゃうので、それがリスクかなっていう感じですかね。ここまで言っておいてなんなんですけど、ちなみに僕はこの MacBook では保護フィルムは使っていません。理由としてはナノテクスチャーコーティングっていうのを購入する時に選択していて、それはこの光沢感を抑える特殊なコーティングがされているディスプレイなんですね。なので本当に保護フィルムとか貼ってしまうと、そういうねコーティングがそれこそ剥がれてしまうっていうのがあったり、このコーティング自体の意味がなくなってしまうというところもあるので、僕は今回使っていないんですが、でもこのナノテクスチャーコーティングが選べない機種だったら、個人的にはね必須レベルなんじゃないかなとは思っています。ちなみに僕今まで使ってて良かったものだと、ニマソーっていうメーカー、ちょっと前に iPhone で炎上したりしてたんですけど、
保護フィルム自体はそこ使ってすごく良かったなっていうのと、あと最近だとね PDA 工房っていうところが出している漆黒っていうやつ、モノグラフっていう友達がね結構紹介していて、その彼からおすすめしてもらって選んだんですけど、本当にナノテクスチャーコーティングとほぼ変わらないような感じで、使うことができる液晶保護フィルムがありまして、それをね今この Surface Pro 12インチでは使っているんですけど、これめちゃくちゃいいから、多分現状の保護フィルムでこの非光沢でかつ反射率を抑えるみたいな用途だと、この保護フィルムベストなんじゃないかなって思います。であともう一つ、物理的な保護ではないんですけど Apple Care Plus の MacBook 版とかは結構ね個人的にはやっぱ加入していますね。っていうのもこれナノテクスチャーコーティングで画面保護フィルムとか貼れないっていうのもそうだし、今までの経験上結構割とねすぐに傷でへこむ、自分のね精神的にへこむことがあるので、Apple Care Plus とかに入っていれば、お金はねちょっとかかるんですけど、画面が万が一破損してしまったり、こういうキーボードの後でめっちゃ見づらくなったりボコボコになったり、水没とか盗難とかも確かいけるのかな、そういうねリスクとかもやっぱり高い MacBook って抱えているので、そういう意味で1個、保護っていう意味ではねApple Care Plus みたいなの入っておくといいんじゃないかなと思います。はい、続いて僕はね今現在使っていないのでおすすめするのどうかと思うんですが、これまでずっと使ってきて結構良かったなってものだと、ブラックアウトステッカーって言って、ここのね表面に貼るタイプのステッカーがあるんです。真っ黒な無刻印にできてすごいかっこよく、しかもこの表面って割とこうテカるんですよね。これ最初から貼っとけばよかったなとかね今更ながら後悔してるんですが、キーボードのこのテカテカ感になるのが嫌な人とかが結構使っていて、僕もこれまで何台もの MacBook で使っていて、今回のモデルも実は買ってあるんですが、めんどくさくて使っていなくてですね、ちょっとこれは保護っていう観点ではおすすめしておこうと思います。いや貼っとけばよかったこれ。あと保護系で言うと Apple のこの純正のメガネ拭き Apple のポリッシングクロスは、これはね本当にいいです。ちょっと高いので新ジャンルのって今まで揶揄されたりもしているんですけども、その分分厚さもそうだし、これ二重になってんのかな、だいぶ二重になってて二重っぽいですね。かなりね使い勝手が良くて、こういう系の安いやつって時間が経つとボロボロこぼれてきたりとか、このしっとり感みたいなのがどんどんなくなってくるっていうのがね割と悩みなんですけど、これはすごく高いだけあってですね、未だに2年3年ぐらい使ってるんですが、しっとり感も落ちずにすごく気持ちよくずっと使い続けているので、高いもの1個買うのはありだなっていう感じですね。ちなみにナノテクスチャーコーティングのこういう画面はこれ以外で拭かないでくださいってね言われていたりもします。なので個人的には必須。ちなみに余談で、こういうタイプのメガネ拭きもナノテクスチャーグラス以外だったら結構使うと思います。こんな感じで例えばねいつも開く時に指紋ベタベタになると思うんですが、こういうのってただのポリッシングクロスとかだとなかなか拭き取れないんですよね。そういう時に、メガネ拭きこういうタイプのウェットなやつがあると、こんな感じでちょっとこするだけでねすごく綺麗に皮脂が取れるので、こういうのは結構使いたいですね。はい、続いては PC の操作というか、日常の仕事をちょっと快適にする系のデバイスですね。はい、そういう系のデバイスで言うと、もしノート PC、MacBook で作業する時間がすごく長いっていう人とかだったら、やっぱりね今まで何度も紹介してるんですが、こういう感じの据え置き型のノート PC スタンドがあるとすごくいいのかなと思います。これはねもう前にも動画でもこんな感じで語っているので、そちらも見てほしいなと思うんですが、こういうの結構 Amazon でいろいろ売ってて、何買っても大体同じだとは思うんですけど、ノート PC なのにこの高さになります。この高さ、これが結構すごく良くて、やっぱりノート PC 使っていて疲れるのってこう目線が下がることによってだんだんこうね肩が丸まってこう肩が内側に入っていっちゃうんですよね、キーボード触っていると。でこの感じで結構何時間も作業すると割と背中だったり腰、そして首あたりがめちゃくちゃ辛くなってくるので、できるだけ目線の高さをちょっと上げて、この高さでこの首のね位置がしっかりする状態で、
この PC 作業するっていう意味で結構 MacBook 単体で使うなら1個数千円で買えるこういうスタンドは必須なんじゃないかなと。目線の高さにあることによってこういうね椅子とかもやっぱ背もたれをしっかりこう使うことができるので、背中全体が結構軽くなる気がします。もちろん運動が一番大事、そしてこう立って休憩してこう体をね動かすっていうのが最重要ではあるんですけど、できるだけ体に負担が少なそうなこういうね角度で作業するっていうのが、必要というか大事なのかなって感じですね。本当はね一番いいのはやっぱ30インチぐらいの27から32インチぐらいのこういうね外部ディスプレイを導入するのがいいのかなと思うんですが、今回は直接的な MacBook のおすすめアクセサリーっていう感じでもないのでちょっと除外しておきます。ちなみに僕が自宅で使っているのはこのモニターアームとモニターPC スタンドですね。なんか見た目がねすごく好きで、このグイグイいく感じとかも可愛いので、このハーマンミラーで買ったコロボックスボストンサンダースっていうイギリスのメーカーが出しているミニマルなモニターアームを使っています。決しておすすめできるような価格ではなくて、この2つで多分5万円ぐらいするので本当物好きのためのアイテムではあるんですけど、デスクが自宅にしっかりと用意されていて、こういう人ってでもモニター買うかな、5万円だったらモニターの方がおすすめなんですけど、ちょっと僕 YouTube 動画もこの机で撮るので一旦ねこれをこう置いて使っているっていう、そういう感じですかね。すごくミニマルで可愛いので、リンクを概要欄に載せておくので気になった人は是非チェックもしてみてください。はいというところで、こういう系のモニターアームを使うと、若干ねデメリットとしてはここのキーボードとかトラックパッドがめちゃくちゃ使いづらくなるっていうところですね。肘めっちゃ黒ずみそうみたいなとか、肩凝りそうっていうのがあるので、僕は基本的にこんな感じで外部のキーボードとトラックボールとかを使っています。今使ってる夫人だとちょっと変態的すぎてなんかおすすめみたいな、おすすめアクセサリーみたいなので紹介するようなデバイスではないので、ちょっとねこれはこれでまた別の動画を見てほしいんですけども、だいたい最初こういう動画とかでおすすめしたいなっていうのだと、この辺とかかな。割と使っている、そしてすごく使い勝手が良くてバランスがいいんじゃないかなと思うのが、MX キーズとかですかね。これは MacBook 用のキーボードで比較的今まで MacBook 上のこのキーボードで打ち慣れている人でも打ちやすいはずのこういうね薄型のキーボードとなっています。結構薄くて持ち運びもできるぐらいなので、例えばモニターと接続をして MacBook の位置がこんなに高いってなったとしても、これでこうやってねカチカチカチとこの MacBook 側の画面を操作することができますね。このサイズなんだけど打鍵感も結構良くてしっかりと入力できるから、この本体のキーボードよりは個人的には疲れにくく感じるんじゃないかなと思います。あと何より見た目が好きですね、やっぱり。あとやっぱ個人的にはおすすめしたいのがこれかな。 HHKB いろんなところでも話しているし、これ4万円とかするんで、万人におすすめしたいわけではないんだけど、なんだかんだやっぱ高いキーボードって長く使えるから結果的に得だよねみたいな方向性で言うと HHKB とかは個人的には結構好きですね。ちなみに今トバログ台湾でこういう感じのポップアップをやっていて、今現在使っている HHKB はそっちに持っていって展示してしまっているので、予備の HHKB を使ってお話しします。刻印があるタイプのものですね。これはねちょっと売りポイントなのが静電容量無接点スイッチって言って、軽い力でもなんかねすごくこう押した時に認識してくれやすいスイッチを搭載しているんですね。なのでこう軽いタッチでパタパタと入力していても、この端っこのねキーとかもしっかりとこう認識してくれるっていうのが一つスペック的な特徴かなと思います。そして何より打鍵感が心地よい。固めた砂をサクッとナイフで切るようなスワッみたいな、そういうね打鍵感が得られるので、個人的には割とこのね HHKB の質感とかも好きですね。
であとギリギリ持ち歩けるぐらいのサイズと重さなので、職場に置いておいてもいいし、持ち歩いてカフェで使うもいいし、結構ねいろんな使い方ができるところがいいなと思ってます。こういう動画で紹介するようなものでもないような気がするんですけど、最近認知度も高まってきて、最初からこれを買うという人も多いと思うので、このタイミングで紹介させてもらっています。であとはトラックボールとかですかね。例えば僕がよく使っているものだと、このねエレコムのトラックボールとか、結構トラックボールはクリエイティブ系の作業とかで必須だったりしてよく使っています。テキストベースの仕事とかプレゼン資料を作るとか、普通にデスクワークをするっていう用途だと、トラックパッドがこの手とねキーボードが近くてすごくいいんですけど、クリエイティブ系の作業って頻繁にカーソル操作あっち行ったりこっち行ったりするんですよね。そういうのをしてるとやっぱこの手首のここがねトラックパッドの位置関係もあって疲れてくるっていうところで、個人的にはこのトラックボールマウスを使っていて、こうシューンっていって端っこの端っこ、画面の端から端まですぐ行けたり、動画編集してる時とかね、あと画面が何個もあるようなシーンとかだとなんだかんだトラックボールが良くてずっと使っています。トラックボールがなんでいいのかみたいな話は前にこういう動画を撮っているのでチェックしてほしいんですけども、このエレコムのやつを使う理由は筐体が真っ白いっていうのが一つ。はいそうあとはちょっと汚いんですけど、トラックボールの中にこんな感じでちっちゃいねベアリングが仕込まれていて、操作がスムーズですごく気持ちがいいっていうところが使い続けてる理由の一つですかね。普通に皆さんはロジクールの M575 あたりとかがおすすめ。僕も見た目的にはそっちの方が好きだったりするんですけど、もしトラックボールを買うときはこういうのを検討してもいいのかなと思います。ここまでの操作性求めないよっていう用途だったら、全然この3、4千円で買えるロジクールの静音性の高いコンパクトなマウスでもいいような気がしますね。こういう感じのスタイルで使っていても、ライトな使い方だったらこういう感じのスタイルで、この目線の高さしっかりありつつ、肩もね自然な角度でこうやって使えるっていう気軽にできるのがこういうスタイルですかね。この動画の趣旨には合わないんですけど、最近はこういうキーボードも流行っていて、ちょっと操作系で沼るんだったらこういう感じなのかなみたいな。はい、続いては、人を選ぶとは思うんですけど、割と自分的にはよく使っているかなっていう感じのアクセサリー紹介していきます。はい、外付けの SSD ですかね。これはあるといいかなっていう感じのアイテムだったりします。結構 MacBook の中の容量って1テラから8テラぐらいまで選べるのかな。512とかもあったっけ。そういう感じなんですけど、動画とかね重たい作業をしていくとすぐに中のストレージがなくなってしまうんですね。僕は4テラなんですけど、こういう風に撮ってる動画って1動画あたり500ギガぐらいのねストレージが必要だったりして、何件もプロジェクトが走っていると、今若干休眠してるプロジェクトとかはこっちの中に格納したりもしています。普通の人にとってはそういう風にねストレージ使うってことは稀だと思うんですが、例えば MacBook の内蔵ストレージってめちゃくちゃ高いので、この中身のストレージを1テラぐらいに抑えておいて、あと足りない分はこっちで保管して、必要な時に取り出して使うとか、そういうね使い方が一つあるかなと思います。で MacBook ってタイムマシーンっていうバックアップシステムがありまして、本当にまるっとファイルの位置から今していた作業みたいな、そういう全てをまるっとこっちにねコピーしてくれるっていう機能があるんですよ。なので MacBook 紛失したり盗難にあったり、そういうね操作ができない時でも中身のデータだけ新しい MacBook にそのままコピーができるっていう機能があって、それがすごくいいので、そのコピー先としてこういう SSD とかは1個用意しておくと便利なんじゃないかなと思います。ちなみに僕はいろんなストレージ使い分けてるんですけど、持ち歩く用かつおすすめしやすいものだとこの2つかな。クルーシャルっていうところのこの8テラの SSD、 これ10万円ぐらいするんですが、あとサムスンのこれは4テラのもので5万円ぐらいで購入したやつですね。そんなにストレージいらないと思うんですが、だいたいタイムマシンとかで使うってなると今使っている MacBook の容量の倍ぐらいはおそらく必要になると思うので、1テラモデルを買った人だったら2テラの SSD を買うっていうスタイルがいいんじゃないかなと思います。
ちなみにこの2つに関して個人的におすすめしたい理由としては、接続がすごく安定していて、なんかスリープモードになっても接続が途切れないとか、あとこのねしっかりとここがつながってくれるので、こう外部ストレージ挿したままちょっとブラーンってなって動いたりしても接続が途切れないみたいなところが結構気に入ってるところですかね。あと速度も安定してるし、両方ともこのサムスンもクルーシャルも半導体を自社で作っているメーカーなので、そういうメーカーの方が割と安心感があるかなと思い、彼らの SSD を選んでいます。もともとねこのサムスンのやつ何年も使っていたんですけど、これがね4テラまでのストレージだったんですね。でこのクルーシャルは8テラバイトまで接続ができて、かつ転送速度も、読み書き最大2000メガ、 MacBook だと1000がマックスかなっていうところなので、かなりねそういう使い勝手が良くて、この2つはいつもこう持ち歩いて、合計12テラバイトあるんですが、それぞれね使っているっていう形です。あとこれはおすすめアクセサリーとしてまとめるのはちょっと悩みどころではあったんですけど、XReal1とかこういうね XR 系のディスプレイは人によってはかなり刺さると思うので、ちょっと紹介させてもらいます。これはどういうものかっていうと、こんな感じで今メガネかけてるじゃないですか。知ってる人多いですよねもう。でこれをガシッと有線接続すると MacBook の画面が、このぐらいのねディスプレイになって現れるっていうやつなんですね。見え方としてはこんな感じで、フル HD のディスプレイなんですけど、意外と結構綺麗で、この XReal1 っていうやつはこう画面をね追従してくれたり、画面を1箇所に固定できたりとか、かなりね汎用性高く画面として使えるようになったので、これ日常的にめっちゃ家で使うっていうのはね個人的にはちょっと使いづらいところではあるんですけど、例えば新幹線の中とか滞在先のホテルとか、画面を別途持っていきたくないみたいな時とかに割と使ったりもしますかね。メリットとしてはこっちの画面を真っ暗にした状態でこっちの画面だけをつけることができるので、守秘義務があるファイルを外でいじる必要がある時とか、画面を人に見られたくない作業してる時とかに使うっていうのが1個あるのと、あとはやっぱり一番使ってる人が多いのは映画見たりアニメ見たりドラマ見たりとかを比較的大画面っぽくね楽しめるので、旅先とか日常的にこれスピーカーが意外といい音なので、そういうシーンで使うっていうのもありかなって感じですかね。ちなみに価格的には割と高いのと、日常的にずっと装着し続けるのは個人的には割と疲れるなって感じるので、普通にこの価格帯で外部ディスプレイとして使いたいなら、外付けのディスプレイ買っちゃった方がほとんどの人にとってはいいんじゃないかなっていう感じです。 4K ディスプレイが買える価格なので。なんですけど出先で使いたいとかそういう用途が決まっているのであれば、おすすめアクセサリーの一つかなっていう感じ。続いて誰にもおすすめはしないんですけど、時たま使っている Apple Vision Pro についても、若干語っていこう。はい、というわけでちょっと長くなっちゃったんですけど、MacBook のおすすめアクセサリー2025も紹介してみました。いやー結構長かったな。結構こうやって見ると長いんですけど、あれこれね使ってるものがたくさんあって、いろんなものを買った中で未だにこれ使ってるなだったり、今これがスペック的にいいんじゃないかなみたいなのをいろいろ紹介したので、是非ね概要欄の方からチェックしてもらえると嬉しいなと思います。あとここで紹介しきれなかったもの、例えば据え置き用のドックステーションだったりモニターアームとか、ディスプレイとか、そういうのは別途ねデスク周りの作業環境みたいな感じでまとめようと思っているので、そういう動画もぜひチャンネル登録をしてチェックしてもらえると嬉しいです。あとトバログでは僕が使ってるおすすめ品も紹介するんですけど、いろんなクリエイターのデスク周りとかカバンの中身を通してたくさんのものをね見せてもらうっていう企画もやっていたりするので、ぜひそういう動画もチェックしていってください。そして気に入っていただけたらチャンネル登録お願いします。そしてトバログ10周年っていうところもあって、こんな感じで自分の好きなアイテムについてまとめている本も出しているので、こちらもよかったら概要欄の方からチェックしていってください。というわけで今回の動画終わりにしようと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。トバログでした。